お父さん、今日早退になった。ああ、やっぱりか。台風来てるもんな。こっちも状況に応じて帰るか、休むか、あるいは会社に泊まるか決めろって言われてるよ。会社に泊まる人いるの？ほら、うちは24時間稼働で3交代制の工場だろ。ちょうど台風真っ只中に出退勤の時間を迎えそうな社員がいるんだよ。主にそういう人たちに向けてアナウンスな。なるほど。お父さんは？俺は早退することにして午後3時で上がりの予定だ。じゃあ、私の方が少し早く家に着くね。そうか。お母さんには連絡したの？ついさっき電話したんだけど、出なかったんだよな。実は私もなの。台風に備えて買い物行ってるとかかな。かもな。じゃあ、友達とお昼食べるから、これで終わるね。ああ、気をつけて帰ってこいよ。はーい。3時間後。助けて。返事して。ん？どうしたみずほ？家が。家？うちが燃えてるの。なんだって？お母さんとも連絡が取れなくて、消防車が来て消火活動中で、とにかく早く帰ってきて。わかった。2時間後。ムツコ！無事か？お前どこだ？あら、ミキヒロ？まだ仕事中じゃないの？サボっちゃダメよ。どこにいるんだ？私？今日はパート休みだから朝からずーっと自宅にいるけど。は？なんかよくわからないけど、今火を使ってるから後にしてもらえる？火を使ってるって。揚げ物してるのよ。今夜はコロッケだからね、楽しみにしてて。あのさ。実は、残業確定でさ、ちょうど台風の真っ只中の時間になりそうで、朝まで帰れなくなっちまって。あらまあ、そうなの。じゃあ、今夜はみずほと二人きりか。いや、みずほは高校の近所にある友人のお宅に泊まることになったらしい。今日は台風に備えて早退じゃなかったっけ？初耳なんだけど。友達とその話で盛り上がって、急に決めたことらしいよ。お前の携帯に電話したけど出なかったからと、俺に連絡が来たんだ。あら、そうだったのね。ほんとだ。今見たら着信あったみたい。じゃあ、今夜は3人それぞれ別のところで過ごすわけね。そうだな。じゃあ俺は仕事に戻るよ。はーい。お仕事頑張ってね。その直後。みずほ、大丈夫か？台風が来る前におばちゃん家に到着できたよ。さっきおばちゃんが私の好きなお菓子を出してくれて、少し落ち着いたところ。そうか。悪いけど、しばらくおばちゃんのところにいてくれ。高校には電話で事情を話して、少しの間学校を休むことになるかもしれないと伝えたから。うん、わかった。お父さんはどこにいるの？会社の仮眠室だ。上司に話したら、落ち着くまでここで寝泊まりしていいと言ってくれたんだ。そっか。全部燃えちゃったね。そうだな。お母さんとも連絡取れないし。さっき LINE でやりとりしたよ。ほんと？一体どこにいたの？それが、今も家にいるらしい。今もって？この状況からあんまり考えたくはないんだけどな。みずほのことは高校の近くの友人宅に泊まることになったと言っておいたから。うん。生存確認ができてほっとするはずだったのに、こんな話でごめんな。お前はいろいろ鋭いから、隠すのは逆効果だと思って、正直にありのままを言ってしまったけど。私は大丈夫。実を言うと、お母さんの様子が変なことには薄々気づいてたんだ。お父さんも気づいてたんじゃないの？実はもう調べ始めてたりするでしょ。探偵とか更新所とか。みずほ。ああ、その通りだ。今日の段階で調査報告を受けることになっていたんだけど、台風接近を懸念して後日に変更したんだ。みずほには、その報告を聞いた上でどう話すか考えるつもりだった。そんな感じだと思ってた。黙っていて、すまなかった。お父さん、あんまり、無理も無茶もしないでね。
あ、ありがとう。翌朝。あなた？ねえ、ミキヒロ！これどうなってるの？家が、私たちの家が！ムツコ、のんきに朝帰りということでいいか？これ、家が、燃えた後？ああ、見事な全焼だ。怪我人が出なかったことと、風向きのおかげと、家同士が離れていて、ご近所に飛び火しなかったのが、せめてもの救いだな。台風による強風が影響しそうな時間だったから、本当に背筋が凍ったよ。それつまり、昨日 LINE してきた頃にはもう燃えていたということ？ああ、そうだな。家が燃えた後で悪いな。何もかも失ったから報告しとく。何言ってるのよ。そりゃ全部燃えてしまってショックだけど。あ、みずほは？あの子は無事？無事だよ。今は俺の妹宅で預かってもらってる。しばらくはそこから高校へ通わせてもらうことになると思うよ。そうなのね。あなたはどこに？会社の仮眠室。落ち着くまでここで寝泊まりすることになった。わかったわ。それじゃあ私は、自動的にあなたの妹さん宅にお世話になる感じかな。いや、それは絶対にやめてくれ。どうして？実家は遠いし、行くところが。お前、今朝までどこにいた？え？自宅が燃えた後に、自宅で火を使って揚げ物をしていたと言っていたよな。いえ、それは。お前の言う自宅というのは、どこを指すんだ？実は、友達の家にちょっとお邪魔をしていたというか、別に何も問題はなくて。お前、ママ友の村瀬さんの旦那とできてるんだろ？昨日は村瀬さん宅は留守だった。奥さんは週末にある友人の結婚式で子供を連れて実家に帰省していて、旦那の方は出勤と見せかけてお前とホテルに行った。そのお前は台風の影響で俺とみずほが帰宅しないと知るや否や、ホテルの滞在時間を延長、村瀬の旦那と一夜を明かした。ちょっと、何を？そして台風が通り過ぎ、俺が会社から帰ってくる前を狙って帰宅したら、自宅が全焼していた。昨日の午後からの流れはこんな感じかな。やだ、なんで？どうして？お前らの行動パターンが容易に想像できるくらい調査が進んでるっつうことだよ。調査？更新所に依頼した。プライバシーの侵害！浮気した奴が言うな。でも、村瀬の奥さんにも情報は共有されているからな。は？何してんの？お前の浮気には、みずほも気づいていた。え？俺が話したわけじゃないんだけどな。思いがけないところで勘の良さを発揮する子だからな。嘘。みずほは、離婚するなら俺についてくると言っている。そんな、親権は渡さないわ。あの子は今17歳。親権者を自分で選択することができる年齢なのを忘れるな。お前には絶対会いたくないそうだ。え？みずほは今、心に深い傷を負っているはずだ。生まれ育った家が炎に包まれて失われていく悪夢のような光景を目の当たりにし、その時、肝心の母親は浮気相手と会うためにホテルにいて、俺でさえこの現実に心が折れそうなのに、17歳の娘が受け止めるにはあまりにも残酷な現実だ。みずほ。あの子の心を考えてやれる気持ちが少しでも残っているなら、俺たちの前から一生消えてくれ。みずほ。私の娘なのに。村瀬さんのことは、ちょっとだけスリルのある火遊びをしたかっただけで。火遊びのつもりで男と会っていたら、自宅が全焼していたとは。笑えない皮肉だな。こんなはずじゃなかったのに。後日談。後日、妻が娘に会いに俺の妹宅へ突撃しました。しかし娘は姿を見せず、家の奥から大嫌いと悲痛の大絶叫。妻は、それで諦めて去っていったそうです。また、自宅の出火原因は喫煙者の妻によるタバコの不始末でした。今後、火災保険で賄いきれない部分が出てきた時は、妻が全面的に背負うことで話がついています。もちろん、浮気カップルへの慰謝料と娘の養育費も請求の上で離婚。その後の元妻は遠く離れた町で働き、一人寂しく払うべきお金を払い続ける生活を送っているようです。そして俺と娘は会社の計らいで社宅に入りました。まだ全てが元通りとはいきませんが、
娘と2人、助け合いながら生きていこうと思います。